気になるお店を見つけたんでね。タカさんのおしゃれなところ。そう、おしゃれだなって。俺一人でやっぱさ、恥ずかしいじゃない。おじさんが一人でおしゃれなとこ行ったらさ。はいはい。あ、すごい。もうすぐです。もうすぐですよ。なんかクリスマスっぽいですね。なんかツリーみたい。ね、やっぱ綺麗でしょ、雪があると。あ、ここです。
北エルム北のデータイムじゃないですか。あ